もしもあの時あいつさえ黙って結婚してりゃ得られた力は強大だった。俺はとっくにカイドウも赤髪も白ひげさえもぶっ潰して今頃は海賊王になってたんだ。ローラの友達泥棒猫ナミ吐いてもらうよ、あいつの居場所。つまらねえ話だな、ビッグマム。あ？結婚しなかったのがローラだろ。海賊王になってねえのがお前だろ。ただそれだけだ。ルフィ、もう一度喧嘩売ってやる。四皇だからってふんぞり返ってんじゃねえ。サンジは必ず取り返す。最後に勝つのは俺たちだ。